皆さん、おはようございます。私の名前はイーネンダーゾーで山から来ました。私は今日話したいのことは、ストレス解消する方法です。悪いものですから、それをなくすために、私がしていることをお話しします。私たちは留学生ですから、アルバイトや試験やいろいろなことに忙しいのは当たり前ですね。家族と国の友達と会えなくて本当に寂しいですね。その後、進学するか、就職するか、どの大学を行くの迷っていますね。そんな時、私のおすすめのストレス解消法をお話しします。方法は2つあります。1つの方法は、一人で予約するです。一人でですから、誰にも時間を合わせなくてもいいのです。山とか島とか新しい場所へ行くのは楽しいですね。楽しいですから、とっても気楽です。2つの方法は、ボクシングで、英語ではバーセンで、今から練習する方法を教えますから、皆さんもぜひ一緒にやってみてください。まず手をこのようにします。右側の手を右側の手の親指が下にようにします。手を目の前に伸ばします。伸ばしたの手を頬の近くに戻します。左手も先のような同じようにします。1、2と声を出して練習します。実際の練習するの方をちょっと見せてください。これはシャドーバーシングの練習する方法で、もっと詳しくの動画を見たいの人はインターネットでシャドーバーシングと検索できます。これを3分間もやるとストレスはなくすことができます。私はストレスは多いときは15分くらいやります。つまり自分の好きなことをやるとストレスがたまらないことですね。皆さんもぜひ自分の好きなことを調べてやってみてください。最後まで来てくださってありがとうございました。